いきなり絵面が怖いんですけど。夜は通りたくないね。車でみんな通ってるから通ろうかな。ユンボがある会社。さ、塀で水が仕切られているとは思えない。いや、全然手前側があ、そっか、かなり。手の内側だから。これは通行止めだよ。逆に来たんだな。大丈夫なのかなって。こっちがなんかどっか
と